ご機嫌いかがですか。上沼恵美子です。新曲お聴きいただいておりますでしょうか。なかなか調子がよくって私もびっくりしてるんですが、レコーディングの時、時のしおり、1回目吹き込んだ時にワンコーラス目が終わりまして、ツーコーラス目に行くまで実はスタジオでちょっと涙ぐんだんですよね。もう自分の歌唱に惚れたというんじゃなくて、楽曲がいいな、メロディーがいいな、ぴったりだな、私の等身大の歌だな、そういうふうに私自身は思いました。ですからもう一人でも多くの皆さんに、歌っていただきたい、弾いていただきたい、そうそう歌っていただきたいんですよね。聴いていただくだけじゃなくって、カラオケももちろん CD の中にはついておりますし、もうこれは泣けますし、歌いやすいっていうと変な言い方なんですけども、歌い上げてるんですけども、とてもどなたでも歌って、そしてグッと胸に刺さるいい曲だと思います。で、人生これからはもうなんかこう弾んだようなリズム感な曲ではあるんですが、2コーラス目に、帰りが遅くなって三日月が私の胸に刺さって心が痛んでくるみたいな詩がありますが、そんなことが今本当に、蔓延してますよね。嫌な世の中になりました。100年に1回のこんなことになるなんて夢にも思っていませんでした。でも必ずトンネルには出口があるわけで、この歌を歌っていただいて、聴いていただいて、皆さん元気になっていただきたい。もう私も何曲か自分の曲を持っているんですけども、生意気に一番好きでございます。時のしおりと人生これからが一番好きなんです。皆様にも歌ってください、聴いてください。とにかく元気になりましょう。音楽って本当にもう深い力を持っていますね。改めてこの年で感じております。私も頑張ります。どうか皆さんも頑張って、歌で元気づけられてください。時のしおり、人生これから、どうかよろしくお願いいたします。上沼恵美子でした。みんな熱くて不器用だった、昭和の時代を生きました。揺れる心で空を見た。テイチクエンターテインメント。